週末お悩み相談室。はい、このコーナーは私バールがハガキで募集した皆さんの意見をお聞きします。おー、どう、いい感じでしょ。さすが先輩っす。あ、そうだ、忘れないうちに、はい、これ韓国のお土産。マジっすか、イエスマーアザーマス。今回の旅行で見つけたお店なんだけどね、ここのパックがすっごいいい感じで。あ、これ知ってる。え、ここの超いいっすよね、うちも好きです。え、このお店調布のパルコにも入って100円で売ってるんすよね。あー、マジ嬉しいっす。あ、そうならよかった。ちょっとトイレ。女子の世界は戦いだね。いやー、なんだか僕は女子全員が性悪に思えるよ。だって何か分かったもんじゃない。じゃあ早速行ってみましょう。ペンネーム鉄デカダイナマイト。昨日さ、うん、夢に松潤出てきてさ。マジっすか。マジマジ。松潤と何したんですか。それはさ、やらしい。てか痛いですよ先輩。いや、風立ちの理論で言えば私と松潤夢で繋がってっからね。風立ちの見てないの。ほら、ジローとあの変な外国人。ああ、ね、風立ちの理論で言えばそういうことじゃん。だから松潤と何したんですか。同じ穴のムジナというのかな、むしろ同じ穴というのかな。まあまずは君がそういう環境をやめてみるべきだと思うけど、でもそんな生き方の方がロックな気がするよ。役者ロックじゃないと。松潤とし。じゃあ次の人。ペンネームエコダちゃんの髪を短くした人より。こんばんは、バルさん。はい、こんばんは。うちの大学では飲み会で付き合うならどんな人がいいって聞くやつ、あれなんなん。リアルなやつ言ったら引くし、無難なこと言えば盛り下がるし。深い意味ないっすよ、飲み会に意味求めちゃダメ。え、じゃあリサリサなんて答えんの。岸田茂。くるりか。ちなみに先輩のリアルなやつって何なんすか。誠実で経済力あって、フットワーク軽くって、あ、もちろん顔もよくって、仕事続けさせてくれて、家事分担で、次男で、実家しとけんで。リアルなやつですって。うーん、そうだな、やめちまえばいいんじゃないかな。大学裏切らない人。よろしくね、よろしく、仲良くしてる。時間の無駄、このラジオのようにね。期待外れならやめる、それがシンプルでベストだと思うな。じゃあ次の人。はい。もう一枚。変な顔してる。一応もう一枚。そんなこだわること。それが原因なのか、最近視力が落ちてきたのかも言っています。彼を私に振り。飲み会行きます。メンズと知り合います。昨日可愛い子と知り合っちゃってさ。え、マジ、どんな子。フェイスブック開きます。はい、プロフィール写真バーン。スマホに恋してるっていうことだね。自分の好きな人が他の人を好きだった場合どうするかっていうところだけど、まあ、行くそこ。その恋上邪魔するやつはまあ戦だ。皆さんはどうすることも許されないんじゃないかな。まあ、僕は邪魔されたらまあ許せないしね。まあただひたすらに彼が振り向いてくれるのを待つといいんじゃないかな。うん、まあ少しでも可能性を上げたいなら自分を磨くことだね。うん、痩せるとか料理を作ってみるとか、そういった努力をするべきかな。女としての努力を。まあ報われるかわかんないけどね。はい。今日も終電。繁忙期怖い。人脈が広がれば世界が広がる。仕事も恋もフレキシブルに。あのさ、はい、人のツイートを音読するのやめてくんない。
でも読んでほしくてつぶやくんですよね。